どんこちゃん、ネムス。今回もやってきました 3DS コンプリートの道。今回は3店舗しか回ってないんですけども、ある1店舗でこんな夜までかかっちゃいました。そんなですね、魅力的なお店はこちらのお店、ハードオフ千葉浜の頂点。こちらのお店は斬新なお店で、 DS の横には説明書の束、ゲームボーイだと思ったら謎のゲーム機、ジャンコーナーには見たことないスイッチのソフトがありました。こんな珍しいものばかりのこちらのお店には、きっとまだ見たことない 3DS のソフトに出会えそうな気がします。それでは早速行ってみましょう。まずはこちらのショーケースから見ていきましょう。こちらには 3DS のソフト、アイランデイズやメトロイドが置いてありました。どうしても面白そうではあるんですけども、だけど今はちょっと手が出せないですね。ちょっと疑問に思ったんですけども、こちらのアミーボカードの動物の森、こちらは 3DS で使えたりするんでしょうか。誰か分かる方いらっしゃったら教えてください。それではメインの 3DS のコーナー見ていきましょう。こちらの 3DS のソフト、3段の横に長いタイプですね。なのでかなり量がありますね。今こちら1段目を見ているんですけども、ここだけでも見たことがないソフトがありますね。そして2段目に降りていきましょう。こちらにはバイオハザードや妖怪ウォッチ、そしてすみっこ暮らしなど有名なソフトが並べられていますね。この妖怪ウォッチはシリーズによってはかなり値段の差が激しいので、早めにゲットしたいです。ここで私が気になったものを紹介させてください。進撃の巨人。昔アニメを見ていて、立体機動アクションにすごい憧れていたんですけども、こちらのゲームで夢叶えますね。しかも面白いのがこちら330円なんですけども、同じソフトで550円、お得ゲットです。新絵心教室。私本当絵心がなくて、これを買えば少しマシになりますかね。牧場物語。疲れた時にはこの牧場ライフがまた癒されるんですよね。久しぶりにまたやりたくなっちゃいました。ルイージマンション2。1の方はかなり値段も上がっていて買いづらいんですけども、2の方はぐんと下がっているので、私まだやったことがないので、こちらゲットしたいと思います。続いては3段目の段を見ていきましょう。こちらもいろいろ気になるものがありますね。おっと、このソフト2つありますね。ゼルダの伝説トライフォース三重士。裏を見てみると3人で進めと書いていますが、どんな内容なのか気になります。そしてこちらのソフト2つあったので、もう1個は値段はどうですかね。こちらより安ければ嬉しいんですけども、果たして1320円。おっと、これはゲットですね。テラフォーマーズ。私このアニメ知ってるんですけども、まだ見たことがないんですよね。だってこれ出てくる敵があいつなんですよね。私リアルでも無理なんですよ、あの G。 だからこのソフトを買うのはまだ先になりそうです。出ました、稲妻イレブン。稲妻イレブンといえば全体的に高いイメージで、こちらは買いやすいんですけども、こちらのギャラクシーとなると
大体相場が7000円ぐらい。いやー、稲妻イレブンがプレミアになるのなぜなぜ。世界樹の迷宮、こちらもシリーズ通してあまり値段が下がらなくて、安いものでは2000円、高いものだったら8000円ぐらいしますよね。なのでまだ私ゲットできてないんです。これがどんなものなのか気になります。やってきました、青箱チャンス。今回はどんな 3DS のソフト激安にゲットできるのか。こちらは DS と 3DS が一緒になっているパターンの青箱ですね。こういう時こそ集中してみないと見逃しちゃいますね。全体的に見終わってパズドラやモンスターハンターが多いですね。私まだモンスターハンター持ってなくて、110円でゲットできれば嬉しいんですけども。おっと、このクロス110円じゃないですか。もしかしたらこちらの4も、おっと110円ですね。やっと出会えました。いつもだったら330円で見逃していたんですけども、私110円でゲット。だけど青箱は気は抜けません。中身がないってことがありますからね。ありました、この瞬間が一番嬉しい。こちらも入れて、今回私が買ったのはこちらのソフト。最後まで見ていただきありがとうございます。今回は 3DS のソフト5本をハードオフ千葉浜野町店さんで買ってきたわけなんですけども、こちらのゼルダの伝説トライフォース三重士、今回は3人で協力プレイしてダンジョンに挑む内容になっていて、いつもとは違うゲーム性で戸惑いはあったんですけども、蓋を開けてみたら3人の協力によってまた違ったゼルダの面白さが発揮しているなと思いました。他にもルイージマンション2、こちらは前作のルイージマンションの続編なんですけども、前作に比べてボリューム面において前作の倍以上の出来になっていて、探索系が好きな方はとてもうってつけのゲームだと思います。ただ一つだけ疑問に思ったことが、これだけ前作よりも作り込まれているのに1の方が値段が高いのは何でなんでしょうか。これは謎ですね。今回は 3DS のソフト5本購入しまして、サンプリまで残り625本。これからもいろんな 3DS のソフトを見つけて購入していきますので、よかったらチャンネル登録してもらえると嬉しいです。よろしくお願いします。それでは次回の 3DS コンプリートの道でお会いしましょう。お相手は猫でした。